型19番復興感謝勇気、そして平和、さまざまな思いを乗せて今年15年目の不死鳥が長岡の夜空に羽ばたきます。お待たせいたしました。復興祈願花火フェニックス2019の打ち上げです。このフェニックス花火は大切な人と見る花火、大切な人を思う花火です。協賛してくれた多くの方々と募金活動に参加してくれた子どもたち、そして会場にお越しの皆様と生中継で見てくださっている世界中の人たちと心を一つにしてカウントダウンで打ち上げます。復興祈願花火フェニックス